よく喋るな、豚野郎。ナイル、てめえの脳みそはその薄らひげみたいにスカスカか？お前にはクソがクソを汚えって言ってるようには聞こえなかったのか？ああ、どうにも臆病なんだろうな。そもそも弾がついてねえって話だ。黙れクソメガネ。そして考えろ、お前のその大したことない頭でな。貴公子なんかいたりしたらもう最高なんだけどな。貴公子ならここに一匹いるがな。え、どこ？ここだ。土地が足りずに食うに困っている人間はてめえら豚どもの視界に入らねえと。妹みてえな細胞。汚え手で触るな、汚れちまうだろうが。おいクソメガネ、メガネバカ野郎。リヴァイ兄貴、今のセリフかっこよくね。バカか。チッ、バカ。こっちだ、マヌケ。おい、さっさと答えろグズ野郎。チッ、てめえ追われてんのか。面白い面しやがって。中で小便漏らしてねえといいんだが。どうせまたトカゲみてえに生えてくんだろ。気持ち悪い。クソでも長引いたか。とりあえず奴らを抑えたらすぐに合流しろ。で、砲撃はどうなの？セミの小便よりは効いているようだ。なんだクソ漏らしそうな顔しやがって。先に朝食を済ませるべきだった。おい、また単独行動だぞ。あのネクラ野郎はなぜクソみてえな面して黙ってる。おい、突っ立ってんじゃねえぞガキども。おいガキども、